繰り返しご案内いたします。ただいま下総万崎安治駅間の踏切にて安全確認を行っております。ただいま下総万崎安治駅間の踏切内にて安全の確認を行っております。安全確認取り次第の運転再開でございます。詳細分かり次第再度放送にてご案内をさせていただきます。